あ、どうも、移動度狭心者森井です。まあ今日も歌っていきましょうか。コンコーネナンバー22ですね。はい、とまあ発音するシラブルとしてはフィとセがありますね。フィ、まあソとかフィとかセとか、まあ単調感、単調感がメロディックマイナー、うん、だけですね。で、あとフィとセ以外はなかったと思います。うん、ないけど、まあ転調が、転調じゃ、うん、転勤がここでわざわざね、あ、まあその話はまあ、いや、一回歌ってからでいいや。はい。じゃあ、まあ、今回、うん、ここでね、調合わざわざ変えてるんで、コンコーネさんは。変えてるから、ちょっと色は真っ黒にしてます。で、後でまあちょっと説明するときに色は復活させようと思います。じゃあまあとりあえず歌ってみますか。うん、あ、やべ、これ時間やった方がいいよ。はい、じゃあまあ まずデードアでやります。シャープ2つ、第一番右のシャープがシだからシラソと3度下がれば、3度下がったのがソと、うん、で音聞いてみましょう。ソソラソミレドドーと、ソラソミレドソラソミレドドーと始まります。で、まあ、6拍子だから6回カウントがなります。はい、いきます。ソラソミレドドシラソラソミレドドシドレミレソ、ソラソミレドドシラソラソミレドドシドレミレドシドレセラシミフィセラドシミシドセラシミフィセラセラドシラミファフィソラソミレドドシラソラソミレドドシドレドシドドシラソファレドソドシレソレドミミセソフィソミレドシレシソソシレファミレミソミドミフィセラファレドシドレミレドシラソソミレドシラソドシソレミレドシラソソミレドシラソドシソソソドシレソレドミミセラファレドシドソラソミレドドシラソラソミレドドシドレミレソソラソミレドドシラソラソミレドドシドドシドドシラソファレド。まあなんかちょっとミスったところあったけど、うん、どうしどうどうね、うん、はい、まあこんな感じです。でですよ、まあこれ色なかったけど、色なくしたけど、ちょっとあれか、色復活します。うん、あ、暑い、
って色復活します。色でまずデードゥアなんで、デードゥアだからまあ最初は合ってると思うんですよ。はい、これね、ソラソミレドドシラソラソミレドドって歌ってって、まあまああれっすよね、ここで単調が、単調感が、シドレセラシミフィセフィフィセラドシミ、この辺はまあまあまあ層がシャープに変わっててね、あの四角くなって、シドレセラシミフィセラと、まあ単調、同種じゃない、すいません、同じ金の単調なんで、まあ金は変わりません。だけど転調はしてますね。シドラセラシミフィセラ、フィセラセラチドシラミファフィ、ここまあ半音階、ミファフィソと、ミファミファフィミファフィソラソミレドド、またまあこの単調のドミナントからまあ普通にまたソシャープがソに、普通のナチュラルのソに戻って、また調に行くと。でここあれドイツの増録生まれてますね、このね、ファシャープとラフラット、ファシャープとラフラット弦3度、展開すれば増6度、増6の和音、レシャープ、ファシャープ、レファーラードか、レシャープ、ファシャープ、ラフラット、ドと、ドイツの増録和音。そうだね、だから両方ドッペルドミナントだけど、こっちが増録の和音になってますね。まあこれでドッペルドミナントをつないでドミナントに行く。ドシラソ、あ、すいません、あ、ここか、ドシラソラソバミレド、ドシドドシドドシラソ、ドシラソファ、ソファレド、あ、でね、でね、あと一つ気をつけたいのは、まあ俺だけなのかもしれないけど、ここソファファ、このファがちょっと私は歌いにくいんですよね。なぜかっつうと、今までですソファレドソミレドソミレド、今までミレドミレドっていっぱい言ってきたじゃないですか。このソラソミレドソラソミレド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 ってソラソミレドソラソミレド言ってきたのに、ここでソラソソラソじゃ、ソラソじゃないけど、ソソソファレドソミレドミレドってちょっとつられていっちゃうんですけど、ミじゃなくてファと、ソファファレド、このドミナントのセブンスのファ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 、ソファファレドファファレドソミレドって言っても、なんかこの半音差だから釣られちゃいそうだけど、ソファレドと言わないといけないんですね。まあファだからね、コンコーネが書いたのが。もしミだとこれ気持ち悪いのかな。まあもしミで、あ、すみません、ソソミレド、ソミレド、ソミレドでもあんまり違和感ないんですよね。まあここがファだ、シラソミレソミレド、でもやっぱりまあ和音がファなんで、はい、ソファレドファレドと気をつけるってことで、ですね、でここでシャーププラス1金に転調します。これわざわざね、調合を書き換えてるんですよね、コンコーネさんは。だから、この最初シャープ2つで、デュアから
あデバーニ、これいちいち書き換えないでもいいんじゃねえかとも思いますけどね。まあ多分この中間部をはっきりさせるために、まあわざわざあれかな、調合変えたのかもしれないけど、別に変えない書き方もあるとは思うんですけどね。だって差が1個だからね、シャーププラス1個だから、うん、別にそのまま突き通す場合もいっぱいあるとは思うんだけど、まあ、今回は書き換えてるんで、だからまあ書き換えてるのにまあ合わせて私も色をここで、まあ、こっちの主金の方では書いてません。このね、どうそのまんまバーって書くところだけど、この1段目書かないでも2段目だけ書いてます。だからここで、ソファレドドと解決して、ドドをドをファに読み替えて、ファソドシレと行くと、ソファレドソ、あやっぱり見て歌っちゃう、ソファレド、うん、ソファレドとソファソファレドと言って、ファに読み替えて、ファソドシレソレドミと、シャーププラス1金属金に転金すると。色変えます。アードゥアに変えます。アーが赤に変えますね。はい、これで合いますよね。ソード、まあ、こっちはまあ今度ずれちゃうんだけど、これはい、ソファレドドソ、まあ超2度上がるっていうイメージでもいいかもしれませんね。超2度上がる、ドレレドレドレかファソか、まあ超2度、ドソドファソドシレ、ソレドミミセラドシラミソ、でまたここすぐここまたナチュラルのソに戻ると、まあ、ここ単調感出てる、ソシャープだから単調感がありますよね。ドミミセラドシラミ、まあ単調の半周詞みたいな感じだけど、そっからまたこのソシャープがまたソに変わるんで気をつける。ラドシラミソ、ソに変わると、ソフィソミレドシレシソ、ソシレファミレソ、あすいません、ソシレファミレミソミドミって、またここまたメロディックマイナーフィセラが始まる。ミフィセラ、一瞬だけ単調感、ミフィセラファレ、すぐファに戻ると、ミフィセラファレドシド、うん、でここは普通に歌ってって、ミレドシラソソミレドシラソ、でここで今度同種単調が一瞬生まれてるんだけど、私ここ矢印でかあのフラットプラス2金で読んでないんですよ。そのまんまソドシソで読んでるんだけど、一応同種単調のかが発生してるよって意味でここ書いて、3段目っていうか、まあ下の段にも書いてるんですね。でまあこれなんで同種単調かっていうのは、まあここでラフラットミフラット生まれてるから、ミフラットっていうミフラットっつうのはまああれですよね、ドレミがの第3音が半音下がった、ラはドレミファソラのラ第6音が半音下がった、まあ第3音と第6音が半音下がってるってことは、まあまあ大体同種単調を疑える、うん、で同音はまあ下がらない場合あるからね、うん、だからまあ同種単調なんだけど、同種単調だからこれなんでフラットプラス2金かっていうと、すでにここの部分はシャーププラス1金の部分だから、属金のね、主金から見たらシャーププラス1金の属金の部分で、その属金がさらにフラット方向に3個行ったから、シャーププラス1からフラット方向に3個行ったってことは、計算すればフラットプラス2になるわけ。
だから主金から見たらフラットプラス2金なわけです、うん、だからドミソミレドシラソミラセミと歌ってもいいんだけど、ここ別にソドソドシソでも歌えると私は思うんですね。それはまあこれはもう好みの問題なんだけど、別に下のミミラセミで歌ってもいいんだけど、あソミレドシラソミラセミラシドリミって、うん、こんなに転勤が短い場合で、しかもソとドっていうこのドミナントとトニックっていう関係、ソとドとかミとラとかそういうドミナントトニックしかも同音って場合は、逆に主金のまんま読んだって全然変異音発生してませんよね。主金のまんま読んだってこのドミナントとトニックと同音だけの場合ね、ミラセミって読んだ方が逆にセが発生しちゃってて、まあ、それでも全然問題ないんですけどね。そっちの方が読みやすい、そっちの方が感覚的にも正しいんですけどね。まあ単調に実際こうなってるからミフラットとかラフラットとかが生まれててね、うん、ミラセミ、まあこの辺は好みの問題です。私はあんまり読み替える、うん、読み替えるのがめんどいんで、できればそういう感覚的に歌える場合にはできるだけ同じ金で歌いたいっていう、いう力がまあ働くんで、っていうかまあそっちの方が私は好みなんで、まあそのまま主金で歌えます。主金じゃないや、すいません、まあ主金っていうか、ある意味属金か、ここ属金だからね、属金、まあこの今まで通りの金で歌えます。だけど、まあ、感覚的には動詞単調、ああずれた、ちょっと動詞単調が発生してますよっていうこともちゃんとまあ理論的には知っといた方がいいなっていう話なだけであって、うん、セミ、ここで、まあ、セミって歌ったらまたすぐここ読み替えなきゃいけないんですよ。すぐまたここね、また主金に戻るんで、ミ、ほらミがね、ミフラットがミに変わってるじゃないですか。だから結局動詞調調に戻るんで、ここで動詞調調に戻ってる、うん、ソミレミレドシラソソミレドシラソってまた普通に戻ってますよね。でまた繰り返すと同じこと、ソドシソソってちょっとフレーズが変わる。まあここもだからミソソミレドシラソミに読み替えてミラセミって読み替えてもいいんだけど、やっぱりこれはそのままの金で歌った方がいい、分かりやすいような気するんですよね。うん、まあこの辺は好みで自分の感覚に合う方をチョイスしてください。ミソと言ってまたソドシレっていう最初っていうか、まあこの中間部の最初のメロディーを繰り返して、ソドシレソレドシミミセラファレドシドって言って、ここでまあ今までの中間部このね、調合シャープ3つかのアードゥアで歌ってたところをまた中間部終わって、今度シャーププラス1金から主金のゼロ金に戻ると、うん、だからファレドシドのドをソに読み替えれると、ドソソラソミレドドドと、うん、って感じですね。でまた最後の部に移って、ここで調合を変えると、調合を変えてるからまた色を変えましょうっていう話で、またデードゥアに戻します。あ、違う、なんだこれ、あれ、え、デードゥア、はい、うん、これで、で、また色、ちゃんとなりましたね。それぞれ、どうしよう、それぞれ。まあ、また、ここは簡単。まあ、同じかな、最初と。どうしどれみれそ、あ、そらそみれど、どうしどれみれそ、そらそみれど、どうしら、そらそみれど、どう
シドドシドド、まあ、ここでまたドイツの増録発生してる、まあ、これも一緒ですね。ドシラソファファレドとファレド、はい、これで終わり。うん、まあ、こんな感じの、まあ、転勤になってます。じゃあなんかないかな、なんか用語だったっけな。うん、まあ、うん、ない、ないです。じゃあ、じゃあ一応してみましょう。はい。じゃあ今まではデードアで歌ってきたけど、はい。あれ、なんだ。あれ？これとこれを出して、うん、はい、そっか、なんだっけ、15番と7番か、すいません、15番と7番のランダム数を出します。じゃあ15番からのジェネレート、あ、これまずいかな、まあいっか、一番15になっちゃった、15と、はい、5番、15と5番、はい、だから、シスドア。シスドアと5番。アルト、アルトじゃないや、これ。なんだこれ。まあ、あれ。ここね。第4戦。シスドア第4戦。はい、行きましょう。超転調して、これ、シスにすると、ほら、真ん中で調合変わってたじゃないですか。これが、もうシャープがあまりにも増えちゃうんで、多分フラット5金とかで表されるかもしれないな。まあ、フラット金で表されるかもしれないね。そうしないとシャープが8個とかになっちゃうから。うん。この場合、あれか。データがどうだから。下げた方がいいね。下げよう。うん。で、C シャープドゥア、C シャープマイメジャーね。はい。で、1からで、これで。はい。うん、これ、あと、あ、すいません。あと、色を、もう色をやめます。色をやめて。はい。もう、色は説明の時だけで。うん。これで、まあ、なってますね。で、あれか。音符記号が何だったっけ、第4戦音符記号どこ、やっぱ久しぶりにやると忘れちゃうんだよね、もうフィナーレの使い方、これかで、あ、1だ、1、うん、それでまあ全部下げる、ああすみません、これか、あれ、これで8に全部下げる、で、まあ、これでいいかな。多分真ん中の長を見てください。真ん中の中間部、長号変わってるところ、多分フラット金、うん。フラット4つ？待って、6個、待って、フラット、6個、あ、すいません、7個からシャープ1個行くと、あ、フラット4つでいいのか。5度圏で見るとね。一周回って、フラット4つなんだ。うん、そうだそうだ。フラット4つ、うん、はい。まあ、こんな感じで。で、まあそんなめちゃバリバリ低いのもないし、いいよね、これで。あ、で、これちょっとずれてるけど、もうあんま気にしないでください、これ。これは最初の説明のために画像、あのね、あれ、こういう、で、画像データで補正しただけであって、ずれてるけど、まああんま今はもう気にしないでください。うん。まあそんな感じだね。じゃあこれで歌ってみましょうか。シスドゥア。多分、さっきより歌いやすいと思う。さっきちょっと高めだったんで、デードアでしょ？シスドアだから、半音低いのか。まあまあ、はい。これ一番ね、右のシャープがシだからシラソと。3度下がってソ。音聞いてみましょう。はい。ドン、ミソ、ソラソミレド。ね。ソラソミレドといきますよ。じゃあ、歌ってみましょう。
そらそみれど。ちょっと待って、なんか音が小せえな。大丈夫これ。はい、あ、すいません、ちょっとヘッドホンの調子が悪くて、接続が悪くて直してました。はい、じゃあ、いきましょう。はい。そらそみれどどしら、そらそみれどどしどれみれそ、そらそみれどどしら、そらそみれどどしどれみれど、しどれせらしみふせらどしみ、しどれせらしみふせらせらどしらみ、ファフィソラソミレドドシラソラソミレドドシドドシドドシラソファレドソドシレソレドミミセラドシラミソフィソミレドシレシソ、そしてファミレミソミドミフィセラファレドシドレミレドシラソソミレドシラソドシソレミレドシラソソミレドシラソドシソソソドシレソレドミミセラファレドシドドラソミレドドシラソラソミレドドシドレミレソ、ソラソミレドドシラソラソミレドドシドドシドドシラソファレド。ちょっとこ怖かったな、ここやっぱここの転調ちょっと気をつけないといけないですね。これ読み一瞬これなんていうのかな、休符が入るから音をちょっと覚えとかないとなー。あーすいません、あーちょっと待ってなー、あ、うん、あーすいません、うんと、はい、あこら、どこだ、あーと、どこですか、あ、これね。セラファレドシドって言って止まって、このドドをそのままソラソ、ドソラソミレド、ドがソニカ、ソ同じ高さでドソラソミレドって言うんだよね。ここの転調の瞬間と、最初の転調の瞬間はまあ気をつけた方がいいですね。ここか。ソファレドソーと、ここは超2度上がる。ファーソードシレ、ここも休符があるから、その休符がある時に音をちゃんと覚えとかないと超2度上がったり同じ音で維持したりっていうのをミスる可能性があるかな。っていうか俺がミスりそうだった、ミスってたかもしれない。まあまあそんな感じですね。ちょっともう32分にもなったんで、まあこれでとりあえず終わりますけど、まああれ、私の歌なしでカラオケで今度皆さん歌ってみてください。じゃあいつものようにカラオケ流します、伴奏だけ流しますので皆さんも歌ってみてくださいね。
あれか。じゃあまあ、このシスドゥアでいきます。シスドゥアでのままでいきます。はい。じゃあ、今日もありがとうございました。伴奏流します。さよなら。